マサカッチンさんのコース、謎解き上級者の方はご遠慮ください。修正版、まあ、僕はね初心者なんでやってもいいでしょう。これはこうしてこうしてこうして、あら、なんと簡単。ちょっと待って、これはどうすればいいの。はいよ、この上にあるんだよな。さっきのもしかしてドッスンを倒さずに、間違った、よいしょ、こういうことでしょ。 OK、 あれ届かないと思う。あれ届かない、ちょっと待って、これパウもある、パウもあるぞ。ちょっと待って待って待って、で落ち着いてこう。こっから一気にフンフッ、あれ違うか、なんだろう。あ、そっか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 、オッケー、了解。思う、あれだよね、ドッスンをそうやってスピンで使うんじゃなくて普通にこういうことだ。オッケー、はあ、なるほど、できた、よかった、よいしょ、オッケー、はあ、いやー、惑わされた。うん、なんかね、ドッスンはこうスピンをするものっていう考えだから。お、やっとタイム更新だ。それで惑わされたね。普通にあそこで三段ジャンプすればよかったんだね。ナイスでした。ありがとうございます。はい、皆さんこんにちは。コーダです。今回もスーパーマリオメーカー実況プレイしていきたいと思います。村人 A さんのコース、0秒マリオ、パウは本気モードに突入した、こちら遊んでいきましょう。多分ね、1秒もかからずにクリアできる一瞬のコースだと思うんだけど、本当に一瞬だった。イエーイ。でも、なぜクリアできたのか、ちょっと、わからなかった。スローモーションでどうぞ。おお、すごい !0.666。いいね。いいゾロ目だね。はーい。ありがとうございました。サラマンドラさんのコース、バネからバネ、10秒、ショートバージョン、こちらやっていきましょう。バネからバネ、飛び移っていく感じのコースだとは思うんですけど、これむしろできるのか?おお、いけたいけた!なるほど。これは、よいしょ、よいしょ、あれれれれれ、オッケーオッケー。いいよいいよ、わかったわかった。仕組みはわかった。あとは、いけるか。よーし、いったんじゃない?よーし、いけた、いけた、いけてるよね。よかったー。なんか今ゴールした感じしなかったよね。てか旗に捕まらなかったよね、マリオ。いやー、よかった、ありがとうございます。悟った人さんのコース、ワンスクリーンパズル、工夫が大事、こちらやっていきましょう。毎回いいパズルコースを作る悟った人さんのコースでございます。今回はこの P をまず投げてみよう。そしたら爆弾が出る。この爆弾を、どうすればいいんですか?ふっ。ふっ。ん?わかった、了解。一回やり直しますね。まず、だからここ投げるじゃん。そして、P を押して、ここでパウをするんですよね。そしたらコインがゲットできて、こっちに、あれ?おう、アイシー?順番が違ったね。P スイッチを踏んで、パウをする。そしたらこっちに来るんだけど、そうすると爆弾が出せない。ほいしょ。ああ、こういうことか!オッケー!なるほど!これで、まずパウを上に投げて、間違った。でも意味は理解した。こうやって、ここで、P を踏む。はい。そして、ここで、パーを投げる。そしたら爆弾も出て、ファイヤーもやってくれると。
そしてそしてちょっと早く早く、よしよしよし、これで着いた。でドーンとそこが開いて、ファイヤークラウさんが降りてくる。よし、これでよし、自分のものにして開いた。よーし、こういうことか。いやすごい、なんでこういう発想できるかな、マジで。なんか裏の裏の裏を今回は疲れたね。いや素晴らしい。ちょっと悟った人さんのコース毎回恒例になりそうありがとうございました。ゆうかちゃんさんのコース、30秒スピード食毛、床屋だけど食毛も始めたマリオ店長、こちらやっていきましょう。30秒スピード食毛ってことは、ちょっとしたあれかな、スピーランにもなってんのかな。オッケーオッケー、これでオッケーオッケー。鍵鍵鍵をそれどうやって取る。あ、なるほどなるほど、これでこれで鍵を取るということですね。はいはいはい、あ大丈夫、よしよし、これで全部取れるね。ナイス、オッケー。でこれで鍵入って鍵入って鍵入ってナイスドカーン、これでゴールですね。よし、なるほど、上のブロックを壊したことによって紙を増やしたということですね発想が面白いな、マジで。いや楽しかったです、ありがとうございます。ひまわりさんのコース、わざとらしいドアと土管、どちらを選ぶ。下には土管、てかここは土管しか入れないよね。入れない、ちょっと待って、え、まさかまさか、ええ、あ、そっか、分かった、了解です。ここはダミーなのね、ここにあるのね。え、待って待って、じゃあ俺はどうすればいいんだい。なるほど、え、消えてる、黒パックンが消えてる。いや、それよりもこっからくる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 、ああ、そういうことか、了解でーす。くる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 、届かないか。え、ってことはオッケーオッケー、これで、はい、さっきより1個上のね、隠しブロックを出せたんで、これでスクロールアウトしたらオッケー、これでドア入れると。よかったー、こういうことね。いやー意外と面白いかもこれうん、土管かと思いきやドアかと思いきや隠しブロックかと思いきやみたいなありがとうございました。スペルマママンチョフさんのコース、二重連結コウライド、こちら遊んでいきましょう。コウラが20個も連結してる、そういうことですか。まずはドアに入ってみる。あ、確かに確かに二重連結だ、これはこれは二重連結。あ、そっかそっかそっか、オッケーオッケー、まずこれでしゃがんで、うわー上から降ってきた、降ってくる降ってくる、待って待って待って、ちょっとずつ倒していかないと、怖い怖い怖い、あー危ない危ない危ない、そんでよし、使って使って、なんという動き危ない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 、待って待って待って、よしよし、いっちゃいっちゃい、えい、何の問題もないよ、大丈夫大丈夫、普通の地面かと思えばいい、普通の地面かと思えばいいよ。オッケーオッケー、なんかなんかめっちゃめっちゃ、なんで、うおお、え、クッパジュニアが投げてるわけじゃないよね今のね、危ない危ない、オッケーオッケーオッケー、これで右に行って、はははははは、おお、そっか、甲羅20個分でちゃんと倒れるのか。右はエグジット、出口ですね。左はハード、ハード行きましょう。もちろんやるよね。オッケー、中間ゲットして、ここは大きいマリオではいけないと。さあ、え、マジでこういうこと。ちょっと待って、確かにこれも甲羅だけどさ、これも甲羅だけどと、くくくく、落ち着いて、よいしょ、うん、オッケー、いいよ、はっ、はあ、それは無理だ、よしよしよし、よいしょ、オッケー、ふん、
いねいいね、うえ上からも降ってきた。待って、なんかでかでかでかい、おデブちゃん、おデブちゃん、おデブちゃん、ちょっとそれ投げないでくれるかな。オッケー、降ってくる、気にしない、よし、いっちゃい。いやー、当たっちゃったか。待って、これどうすればいいの、どうすればいいの、下下、上行けるのか、むしろこれ。ふん、よし、これ一発でもいっちゃう。さあ、ここだよな。よし、あー、当たっちゃった、当たっちゃったけど、待って、ここ、何これ、すげえ、うわ、甲羅のウェーブだ。やったー、ゴールできたー。ヨッシーに乗っていきましょう。またクッパかわいそうなことになってたけど、オッケー、ハードクリアしました。いや、素晴らしいね。これは工夫次第ではまだまだね、えエキストラハードとかスペシャルハードとかダイナミックハードとかできそうだよねありがとうございました。はい、というわけで今回ここまでにしたいと思います。少しでも楽しいなと思っていただけたら、ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。コーダでした。次回のマリオメーカーの実況でお会いしましょう。またね、グッバイチャー。これはね、多分普通に行くとクリアできないような気がするんだが、ほらね、これ謎なんだよね。違う人のでこれ系のジャンプしていくマリオを見たんだけど、あ、やべ、普通に死んじゃった多分